行為、区間に従われない場合は、ご来場いただく場合がございます。ご注意ください。本日雨がひどくなってまいりましたら、文書館にて開催することがございます。その場合ですね、ほっときますよ、ね、そうそうそう、私もトイレ行きたいなと思いながら、まずは設置があるかどうかを。姫役といたしまして、お姫様ですね。優雅な十二一重姿のお姫様といたしまして、 RKB 毎日放送の教官テレビ日曜版です。ですから本日放送でございますね、十郎舞さん、ご存知でしょうか。十郎舞さんの十二一重姿のお姫様の役として、ご参加どうぞ。じゃあ、はい、初めまして、中村美雪です。はい、麦田陽子です。私たち、はい、ザ・ピンチーズです。はい、あれ曲水の園にやってまいりました。はい、素敵な梅ですね。綺麗ですね。梅は梅なんですね。さあ、それではこの素敵な梅の曲水の庭の前で一首、はい、お届けしましょう。ポチ深場、匂い起こせよ梅の花、あるじなすとて春な忘れそ。いや、それは人のやつです。パクってしまいました。パクりはダメです。パクってしまいました。あなたのオリジナルでいきましょう。大丈夫ですか、長い時間は。大丈夫です。大丈夫ですか、はい、尺がね。わかりました、気を取り直しまして。こち深場、匂い起こせよ梅の花、あいにく花粉症、花が詰まりそう。ありがとうございます。ありがとうございます。むずむず楽しんでください。ありがとうございました。すいません、お騒がせしました。ありがとうございました。失礼します。観覧席の皆様方は大変恐れ入りますけども、文書館の方にはご入場できません。混んでおります。お楽しみいただいていると思いますが、ようやく先ほどから願っておりました雨の方も止んだようでございます。皆さんの願いが叶ったようですね。大変嬉しいことでございます。園の開始は13時、1時となっております。お待ちいただいております間に、少し文書館直通の園内に敷かれました、ひもしの平安の優雅さそのままに舞い落ちております。菅原道真公ゆかりの飛び梅をはじめ、梅泥におよそ200種、6000本以上の紅梅、見てごらん、白梅が宇佐方の夢のように咲き変わっております。なんか美人想像するよ。本日第53回目を飾ります曲水の園の開園は13時でございます。あと9分ばかりございます。お待ちいただいております間に、曲水の園につきまして、本日の催しにつきまして、少しばかりご案内を申し上げます。ここ太宰府においての曲水の園は約1000年前、この太宰府の地で行われた古い行事で、平安王朝風俗の当時をしのんで再現いたします。歴史をひも解きますと、日本書紀によりますと、我が国では建造元年、西暦485年3月最初の巳の日に園が開かれたと記録されております。
神楽舞、飛梅の舞でございます。
あのおばちゃん。そうそう、うつむちゃん。でしょ、そこからな。ここにかかってたら、もう、ものぶちにもね、こう、パパッと。どこのおじさん、言ってるわ、たんて、お好きなな。目の鍵から検証は略させていただきます。文書館の回廊、まず優雅で艶やかな十二一重姿の姫、黒田神殿大使本田鈴、同じく黒田神殿大使岡部のぞみ、同じく姫、筑紫女学園大学より推薦の文学部日本文学科4回生栃木美優、同じく姫、 RKB 毎日放送株式会社アナウンサー樹郎舞、おいく大千明姿の公家女房、太宰天満宮崇敬会国際奉仕婦人部鈴木幸子、僧侶福岡市東区明徳禅寺住職富地栄徳、以官側帯姿の書館、九州国立博物館館長島谷博之、準不動でなっておりますのでご了承くださいませ。力丸きみ子、梅木優子、谷川松江、根津理恵、前田真知子、安武福子、九州美容文化研究会の先生方です。いやよし、どうぞ。あらー、エクサこっち見せ、目線。帽子だけ取ってくれるのな。そうだろうな、二人は。ちょうど隠れるね。もう先から取ってよ、ブサ。はい、おしまい。どうぞ、また。それでは、恐れ入りますが、三の杯が流れましたら、園外の方にご退場くださいますよう、お願いを申し上げます。乗せるために移動させております、ここでお知らせいたします。恐れ入ります。報道関係者の皆様、プレス関係者の皆様方、恐れ入りますが、そろそろ場外の方、園外の方にご退出いただきますようお願い申し上げます。曲水の溝をまたがないようにご注意くださいませ。
の世界へと引き込んでくださいます。それでは第1部の和歌漏洩をお願いいたします。九州国立博物館館長島谷博之作。県議会議員梶邦夫作。お水の満開になりました。